ミルクラボープラス。どうも、僕たちはミルクです。吉田慎人です。鈴木大地です。田中中太郎です。始まりましたミルクラボープラス。プップップッ。ということでね、はい、今回はですね、リクエストが多かったこちらをやっていきたいと思います。大地くんに行う100の質問。これ待望じゃないですか、大地ファンは。まあ、前回ね、僕と中太郎くんがやって、はい、僕が聞き逃してね、99問になっちゃったんですけど、はい、まあ2人やったんですよ。で、まあその他のメンバーでもやってほしいということで、まあ次、大地くんということで、はい、こちらね、100の質問ございますんで答えていっていただきたいと思いますよ。はい、結構勢いでいかしていった方がいいと思うので、そう、だから考えちゃうのね。はい、パッと思うもの言わないとやっぱ自分が見えないからね。そういうことです。はい、結構緊張してます。緊張します。意気込みとか大丈夫ですか？いや、もうなんか全部答えたいな。あ、当たり前ですよ、全部答えますよ。すいません。頑張ります。ということで早速やっていきましょう。1問目、名前は？塩崎大地。名前の由来は？お母さんがつけてくれたよ。意味、意味。あ、由来です。パンパンいかなくていい。由来、由来はなんかいろいろあって、まあ知性とか、はいはい、あと長男なんで、うん、太い、あ、使いたい、はい、なるほど、らしいということで、出身地は和歌山です。誕生日は9月11日。お、星座は、乙女座。何型？内緒です。ええ、もし、いや、これはちょっと公開してないよ。B 型じゃないですか？え、そうです、B 型です。身長は何センチ？174かな。視力は？視力はめちゃくちゃいい、2.5 ぐらい。お、利き手は？右。足のサイズは？足のサイズ 24.5。 趣味は？趣味は絵描いたり、お菓子を食べること。特技は？特技はダンス。はい、あなたの好きな顔のパーツは？目。お、自分が思うあなたの性格は？明るい。他人からどんな性格と言われる？騒がしい。自分の好きなところは？自分の好きなところ、早く寝て早く起きること。はい。自分の嫌いなところは？嫌いなところは、なんか飽き性なところ。うん。座右の銘。座右の銘、I can do it。 え？好きな歌は？ジャスティン・ビーバーの曲って感じ。好きな映画は？タイタニック。はい、好きなテレビ番組は？かりそめ天国。ああ、いいね。好きな YouTuber は？好きな YouTuber さん、いません。見ない。食べ物は？見ないです。見ないです。好きな食べ物、フィナンシェ。好きな、嫌いな食べ物は？嫌いな食べ物、野菜全般、はい。好きな動物は？好きな動物はサメ。好きな漫画は？好きな漫画は進撃の巨人。好きな香りは？好きな香りはまあなんかシャンプーっぽいよ、うん。ホラー映画得意？いや、苦手です。辛いものは得意？苦手です。甘いものは得意？大好き。牛乳好きですか？大嫌い。え？牛乳大嫌い？牛乳大嫌いっていうか、まあプライベートであんまり飲まない。そんな飲まない。休日は何してる？休日は、寝てるかどっか遊びに行くか。ズバリ、インドはアウトドア？アウトドア。ズバリ、海派山派？海派。バズり、犬派猫派？バズり犬派。春夏秋冬どれ？秋。その理由は？僕の誕生日とハロウィン。その季節に何したい？誕生日を盛大に祝いたい。自分の行きたい地方は？行きたい地方は地方。地方、海外じゃなくて。どうでもいい。海外でもいいの？いいよ。アメリカ。その理由は？ウォルト・ディズニー・ワールドに行きたい。ああ、どんなことしてるんですか？遊びたい。あ、行きたい国は届きました。行きたい国。なんかいいよね。アメリカ。その理由は？ウォルト。それどんなことしてる？テーマパークですね。はい、ですね。はい、突然だけど可愛い顔して。地元のいいところは？もうめちゃくちゃ落ち着く、はい。小さい頃どんな子だった？やんちゃでした、いたずらっ子。部活何やってた？バスケ。勉強はできた方？できました。得意料理は？ロールキャップです。友達は多い方？多いです。人見知りはする？最初はします。朝起きて何する？朝起きてまずテレビつけます。夜寝る前何する？夜寝る前トイレします。今何問目でしょう？今、52問目。おっしー、55でした。自分の名前であいうえお作文をどうぞ。下の名前で、だ、大好きな、いい、いちご、お、ち、
ちまちま食べるよ。でしょ。なんでちまちまなんだろう。バッグの中に必ず入っているものは、充電器、うん、やりたい髪型とかありますか。金髪。一番、そうなんです。一番幸せな時間は、寝てるとき。人生で一番楽しかったものは、家族旅行に行ったとき。最近面白かったことは、自分が寝坊したこと。今一番食べたいものは、餃子。今欲しいものは、欲しいもの、掃除機。今一番会いたい人は、今一番会いたい人、家族。ストレス発散ストレス発散方法は、ストレス発散方法は服を買う、うん、自分の感情を一文字で表すと、楽。尊敬する人、神を尊敬するんですね。自分レベルでたどり着けると思ってたね。ズバリ自分が好き。毎回思うけど、なんだよこれ。でも好きって言うかそう、自分のこと好きって。あ、好きですよ。実は僕○○です。ありますか。実は僕、言っちゃいな。 LINE を返すのがめちゃくちゃ早いです。ぽいな。これだけは負けないってとこはありますでしょうか。まああれですね、僕には分かりません。なんよそれ。演奏しました。僕から言わせてもらうと、一から何か作ることにたけております。はい、発想力です。演じてみたい役柄は、お医者さんの役。おお、大切なものは家族。なんか面白いことして。ミユークの曲で一番好きな曲は、かすかに君だった。ミユークのメンバーの中で面白いと思うのは、みんな。みんなおもろい、うん、メンバーと旅行に行くなら誰と行く。一人選んでください。一人で行きたいです。ごめんなさい。おーい。ミユークの中で曲が一番ダンス難しい曲は、いや、どれも難しくないです。ミユークラブプラスおすすめの動画は、俺のハワイ旅行。ブヨブね。コラボしたい人、 YouTube で、うん、ヒカキンさん。お前すごいな。巨匠行くやん。ハヤトを一言で表すと、ハヤト、うん、うるさいようで真面目。ジュータロを一言で表すと、静かなようでうるさい。シュンタを一言で表すと、うるさいのに真面目。僕は来たことで表すと、渋い。ノリがつかないと思う。自分はミルクでどんな存在だと思う。雰囲気づく。まあでも、まあ、好きなタイプは、すごい笑ってる人。あ、将来結婚したい。結婚したいです。子供は何人欲しいんですか。2人。理想のデートプラン教えて。なんだろうか。朝10時、11時ぐらいに待ち合わせてテーマパークに行って、はい、で、夜ご飯食って、はい、で、そのテーマパークのホテルで宿泊する。おぉ、はい、女子の理想でしょ。はい、はい、デート中は手をつなぎたい、つなぎたくない。いや、絶対つなぎたいっす。何フェチ。何フェチ。唇。おぉ。ショート派、ロング派。ロング派。グッとくる女の子の仕草は、ほっぺんチュー。うん、告白はしたい、されたい。したい、うん、もし100万円あったら何に使う。貯金。もし魔法が一つだけ使えるならどの魔法。時間を、時を戻す。もし生まれ変わるなら何になりたい。自分でいいかな。もし明日世界が滅亡するなら何する。お金を使えなくて。では質問してた人に向かって一言どうぞ。髪伸びた。なんでよな。メガネどうしたの。自己 PR お願いします。はい、どうもミルクの塩崎大地です。元気に頑張ります。よろしくお願いします。最後に一言どうぞ。、
和歌山県を皆さんに愛していただけるよう、これからも和歌山の魅力を発信していただけたらなと思います。はい、100の質問全部終わりましたけど、はい、どう100答えて、まあ意外と答えれたかなみたいな。あ、そう、まあ大変じゃないかな、頭ぐるぐるするから。うん、なんか次から次と質問されるとやっぱ難しいっすね。うん、なんか気になったのあったかな、なんか気になったのありました、逆に。なんか、ね、ちょっとあのね、あそこです、腑に落ちないとこありましたね。あのメンバーと旅行に行くなら誰と行くで、うん、誰も指名なし。そうっすね、なんかいやいや、だからみんなで行くならいいと思うんだけど、うん、ね、1対1で行くっていう関係性のメンバーはなんか俺の中がいないなと思って。いや、なんかその仲悪いとか仲いいとかじゃなくて、どこなんて所属でも一緒だぜ。え、知ってる。だけどなんか、おい、どうだ、いやー無理だな、おい無理だなじゃねえよ。え、でも自分が行きたいものと相手が行きたいもの全然違うから、その国同じ場所でも。確かにね、うん、か無理かな、ごめん。ごめん、振られた、勝手に振られた。他になんかありますの、ね、ね、なんでも時を戻す方がよろしいか。いや、もうだから今の頭のままいけるってことでしょ。だからいや、もう確かに戻すっていう魔法をしたいわけで、だから例えばじゃあ今日遅刻しましただったらちょっと前にギュッて戻すんで、っていうのをいろんな箇所でやっていて、もう後悔の重なりだから自分の人生が。そんなに。いや、なんか後悔っていうか、なんかなんていうの、心配の重なりだから、それをこう、ね、うまくやっていきたいな。さあ、ということで今回ですね、はい、大地くんの100の質問やってみました。いかがだったでしょうか。この動画が良かったと思う方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということで次回のミルクラボプラスでお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。プラス。時間戻せる人っていいのかな。いるわけねえでしょ。ワンチャンいるんじゃないか。ワンチャンいるか。ワンチャンいる。だって俺は知らないもん。誰も知らないもん。あいつなんかいつもうまくいってるよなってやつは、もしかして時戻すね。戻してるかもしれない。確かにね。で、よくどっかいなくなっちゃうみたいな。で、いなくなったらギュッと戻してみたいな。シュンタ、シュンタいつも集合の時遅れてくるもんね。タイミング悪い。